いや、他に男はいてへんわけあるまいし、なんも会社がてわざわざ女の子を取ることあらへんやろ。いや、これから映画も女性の感覚が必要なんですよ。女性のライターがいたっていいじゃないですか。何が女の感覚や。女の観客のコールに絞ってきたメロドラマは今までみんな男が書いてきたんや。女やないと書かれへんもんなんてあらへんねん。小説家て女の作家より男の作家の方がずっと女らしい女書いてきてるんや。会社何考えてんねんな。それはね、時代の流れですよ。女性代議士が何人も出てきてる時なんですよ。男の世界だって言われてきた映画だって女性に文句を開かなきゃ。それが民主主義っていうもんなんですよ。あ、いた、関係ないよってそういう綺麗事言うてられるけど、新人の面倒見てくのはこの私や。これから手取り足取りして仕込んでいかんなら。いやいや、まあそれはまあな、男の弟子はええけど、女はやりにくいわ。申し訳ありません。私どんなことがあっても男性と同じようにやらさせていただきます。女性だからって甘える気持ちはありません。どうか厳しくご指導ください。よろしくお願いいたします。今の女みんなこういうこと言うんや。世の中男女平等で男も女もあらへんて。男と同じことはできる思てんねや。男と女は全然違うことは分かってへん。え、ほんま始末のへんわ。改めて高倉春樹です。よろしくお願いします。井上忠です。塚田秀幸です。よろしく。村越先生に初めてお会いしたのにろくにご挨拶もしてないのにいきなりあれなんだもん。びっくりしちゃった。とにかく京都の撮影所では第一人者で飛ぶ鳥を落とす勢いだからね。あれくらいのこと言われてひるんでたらここでは生きてきゃしないよ。俺たち新人3人はあの先生に預けられて一人前になるまで仕込まれるってことになってるんだ。俺とこいつは去年の10月にここに来てからもう半年近くも先生の手伝いしてきたけど、君はお母さんの看病したいって休んでただろ。それがね、先生にはだいぶ気に入らないらしいんだ。よく酒の魚になってたから。そうね、私が悪いのよね。でも私どうしても母親の看病したかったの。それで入社も辞退してたのよ。だけど東京の撮影所の所長さんが何も辞めることないだろうっておっしゃってくださって、大阪の家から近いこちらへ配属してくださったの。まあそれに甘えて勝手させてもらっちゃったから誰に何を言われても仕方がないんだけどね。村越先生はね、締め切りのある仕事をしている者は親の死に目にも会えない覚悟をしてなきゃこの仕事をやる資格はないって人だから、これからも風当たり強いよ。私も仕事はそのぐらい厳しいものだって思ってる。だから先生を恨むつもりなんて毛頭ないわ。私これから一生懸命頑張って先生の信用を取り戻すつもり。ところがさ、あの先生には根強い女性蔑視があるんだよね。今まで男の仕事だったものをどうして女にやらせるんだって。それがまず面白くなくて女に何ができるのかってことになるんだ。よく聞かされたな。酔っ払うといっつもその話になって。高倉君が出てきたらどうなるんだろうって俺たち2人で心配してたんだ。俺たち3人は社の方針で村越先生の指導を受けながらいつか一本立ちできるライターに育てるってことになってるらしいんだけど、高倉君は他の先輩についた方がいいかもしれないよな。いや、しかしうちの社の京都の脚本部には村越先生しかいないからね。いや、京都にだって他にもフリーでうちの撮影所の仕事をしている脚本家だっているんだ。ねえ、そういう人につけるようにしてもらうことを考えてみてもいいんじゃないかな。ねえ、先生につくって私たちどういうことするの？一口に言うと下書きだよ。一本のシナリオを書くときにまずストーリーを作って構成を立てて神話にするだろ。そこまで先生と俺たちで考えて、その後一シーンずつ二人でシナリオにしていくんだ。同じシーンを二人で書いて先生がいいと思う方を採用する。二人とも気に入られないと何遍でも同じシーン書かされるんだ。もう泣きたくなる時あるよな。私大丈夫、村越先生につくわ。だっていいシナリオを書いたら先生に認められるでしょ。女だって男に負けないようなものを書けば。そんなに簡単なもんじゃないよ。他の先生についた方が。だって村越先生って時代劇じゃ随分当たるものを書いてらっしゃるでしょ。私そういう方につきたいのよ。そういう方についてプロの仕事を勉強したいの。今日さっきの監督の作品を一本渡して明日からもう次の作品にかかるんだ。やっぱり
君も来る？先生の自宅に午前10時集合ってことになってんだ。私も伺っていいんでしょ？そりゃそうさ。それが今のところ俺たちの仕事だからね。じゃあ伺います。私何もわからないけどよろしくお願いいたします。村越先生ご機嫌で飲みに帰ったわ。お疲れさんでした。うちもちょっと村越先生のようで出てたもんやさかい。ただしちゃんとひでちゃんの月給もろといてあげた。あ、すみません。お疲れさんでした。 ありがとうございます。どうも助かります。あの、高倉春樹です。長い間休ませていただきましたけど今日から出社できることになりました。よろしくお願いいたします。うちあんた闇はんのとばっかり思ってたわ。半年も何もせんと月給だけはしっかり取りに来て、なんぼなんでもこれ以上そんな厚かましいことできへん言うて村越先生ともお話ししてたんや。あ、そう、やめはれへんの？最近の若い子はしっかりしてはんねんな。いや、私別に月給をいただきに来たわけじゃないんです。時々出勤してないと様子わかりませんから。結構ですやない。働かんかてクビにもならんとええ会社やわ。あ、私好きで休んでたわけじゃないんです。仕事できないことの方が物を書く人間にとってどれだけ辛いことか、それでも休まなきゃならない事情っていうものがあるんです。どうせうちはただの事務員です。あんたみたいな偉い人の気持ちは分からしまへん。高倉はん、ご自分の月給はご自分で経理に取りに行ってください。何もムキになることないだろう。あの人は古株でどこへも顔を聞くし、みんな一目置いてんだ。嫌われたら厄介だぞ。おだててればいいんだよ。下手に出てれば面倒見のいいおばさんなんだから。けどあの人にしてみりゃさ、今まで本屋はみんな男でチヤホヤされてたわけだろ。そこへいきなり自分より若い娘が脚本家ずらして入ってきてみろ。穏やかじゃないよな。はあ、私がバカだった。もっと気を使わなきゃいけないのに。もう手遅れね。お留守に勝手に待たせてもらってました。お茶なんていいのに。いや、せめてお茶くらい。他には何にもないんですから。自炊じゃ大変ね。お買って使うのがちょっと気兼ねで。でも自炊の方がずっと安くつくし自由ですし。高倉さんのお嬢さんが生活費のことを口にされるなんてね。高倉さんはね、戦前はそれは贅沢な方で、終戦後も、うん、それはそれは羽振りのいい時も終わりになったのに、あんな山の中に引っ込んでしまわれて。母が亡くなって私も自立しましたから、もうお金儲けする必要がなくなったんです。父はもう自分のことだけ考えて生活すればいいんですから。私もね、ゆうべお父様からそんなふうにお話伺ってたんですけどね、ここ拝見したらお嬢さんお気の毒になっちゃった。こんな狭いところで。まだ片付けてないから、ちゃんとしたら暮らしよくなります。私手伝っていきましょうか。え、とんでもない、暇な時に自分で。でもお嬢さん本当かわいそう。ここのおかみさんもひどく愛想の悪い人でしょ。あんなんじゃ帰ってらしても寂しい思いするんじゃないかしらね。えもうちょっと家庭的な下宿もあったんでしょうにね。お互い干渉しないってことになってますから、私もその方がありがたいんです。やっぱり物を書く人ってどっかちょっと変わってんのかしらね。すいません、せっかく来ていただいたのに何もお構いできませんで。あ、それだったら差し入れ持ってきましたから。京都のね、知り合いのお料理屋さんで作ってもらったの。お惣菜とそれからお弁当、お弁当はご一緒にいただくつもりで。高倉さんがね、男親には力になってやれないこともある。
これから母親代わりになって春樹の相談相手になってやってくれっておっしゃるの。私ねすぐその気になっちゃうとこあるから、あそれならちょうどここまで来たんだからお嬢さんの様子見ていこうと思って。申し訳ありません、お忙しいのに。高倉さんはね古い古いうちのお客さんなのよ。お嬢さんがまだ赤ん坊の頃からうちの春樹うちの春樹ってお嬢さんの話ばっかり伺ってたわ。お嬢さんとお目にかかったこともないのにお嬢さんの成長が目に見えるようで他人とは思えなかった。だからねこうしてお母様のお参りに伺ってこんな風にしてお嬢さんとお目にかかるのも深いご縁なのよ。私ね今夜の夜行で帰るの。それまでここ片付けちゃいましょう。いやお弁当だって持ってきたし。ああタンスね、ここじゃちょっと座りが悪いんじゃないかしら。私もそう思ったんですけど一人じゃ動かさなくて。じゃあ動かしましょう。あすいません。えいよいしょ。あそっか、あ向こう、あこっちです。はいはいはい、すいません。撮影所どうですか。まだ勝手がよく。そうね、女の人としては大変かもしれないわね。普通の会社と違うから。すいません。さて次は、あこれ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 、これがどう。あ食器が入ってるのね、出しましょう。と言っても茶ダンスがないわね。とても狭くて入らないんで本棚にでも入れとこうと思って。この部屋じゃ仕方ないか。はい、うちのお店もねやっと料亭として開店することができたんですよ。うちのお店もねおかげさまで撮影所の方たちなんかも大勢来てくださるの。実はねその私の方のコネでうちの姪がねあなたと同じ映画会社の衣装部に入れていただいたんですよ。まだねほんの駆け出しなんだけどそりゃ鼻息が荒くて。でもね時々は監督さんとか俳優さんと意見が合わないって悔しいって泣いて帰ってもきますけどね。なんだか結構楽しそうにやってるわ。あなたもこれから嫌なことがあるだろうけどくよくよしないでね。困ったことがあったら何でも相談してちょうだい。残念ながらねここの京都の人たちはちょっと存じ上げないんだけど東京の撮影所だったら所長さんも知ってるわ。きっとあなたのお力になれると思う。お父様からねくれぐれもよろしくって頼りにされてるんですから。私が差し上げた小鉢だわ。そうなんですか。母はお気に入りでもうこれ大事にしてたんです。そう、まあ奥様に大事に使っていただいて今度はお嬢様に使っていただける。この器も器冥利につきます。よかった、差し上げて。春樹の胸に温かい思いが広がっていました。この時の出会いが春樹とおかみとを終生の友にしたのでした。